ここが、ここで日本を守りますよ。宮古島は日本ですよ。絶対にチャイナのものでも独立国でもありませんよ。そういうふうにね、語りかけて、ここで頑張って食い止めてくれる。こういう感じをすごく思ったんですね。だから私はこの正義を作っていただいた方にはね、本当にね、感謝したいと思ってます。ありがとうございます。いいですかね。さて、先ほどですね、まあ、こういうふうにね、宮古島の人たちがですね、本当に天皇、昭和天皇とか天皇陛下に対してですね、熱い思いを持ってられる。このレジュメの1ページのですね、3つ目の漁船をご覧いただきたいと思います。これは昭和28年の漁船、愛知県で行われた国体、国民体育大会での昭和天皇の漁船です。この時初めて沖縄の人たちが国体に参加できたんですね。沖縄の人も混じりて勇ましく広場を進む姿を意識、勇ましく姿を意識、沖縄の人たちも混じってる。今日ここにね、100名以上の方がいらっしゃって、沖縄の方もたくさんいらっしゃっていただいて、昭和天皇はご覧になったらですね、まさしく沖縄の人も混じりて勇ましくと、姿を意識というふうにおっしゃっていただけると私は思うんですね。この昭和天皇のお気持ちをですね、一体誰がついてるんだ、誰もついてないじゃないかと思うのが大きな間違いで、ついてられる方がいらっしゃるんですよ。金城陛下ですよ。その次見てください。これは平成5年の漁船です。ただ漁船でもね、若ではなくて、これは龍華、琉球の田というね、金城陛下はですね、沖縄でもうほとんどなくなってしまっている龍華の東大一の名手なんですよ。沖縄の人が負けたんですよ。ミルクヨヨ、ミルクヨヨヨ、寝返りってすりたる人だと、戦場の後に松葉を植えた、これちょっとね、もうちょっと沖縄の言葉で言うとあれなんですけど、要するにミルクヨというのは平和な世の中という意味ですよ。平和な世の中の中を寝返って、すりたる、揃ってきた、集まってきた沖縄の人たちと一緒に戦は戦場の後に町を植えた。これは平成5年の沖縄県における植樹祭の時に琉球松を植えられた時の、漁船ですね。その後、平和記念館に行かれまして、激しかりし戦場の後眺むれば平家家組その果てに見ゆ、平和な海が戻ってきたんです。もうすでに8回ですね、沖縄を両陛下が行幸家されて、来年は、また行幸家される。すでに沖縄ではですね、左翼が来沖反対、天皇来沖反対運動をやってます。当然内地では候補してですね、天皇訪沖反対運動が始まるでしょう。そんなものをすっ飛ばして、我々がですね、日の丸でですね、盛大に見送り、そして盛大に歓迎することが大事だというふうに私は思っています。さて、先ほどですね、高村俊子さんからね、大東亜戦争の最中の沖縄の兵隊さんと沖縄の島民がいかに戦ったかというお話がありました。私も、いろいろ調べてましてね、姫百合の塔って有名なんですけども、そうじゃなくて、あれは第一高等女学校ですけども、第二高等女学校で白梅の塔ってなんです。白梅の塔の同窓会のですね、まあ、読んだらですね、当時女学生がですよ、中学生だと今で言うと、ね、爆撃でですね、足が太った女の子ですよ。そしたらね、軍医がね、その女の子にですよ、破傷風の予防の注射をバッと打とうとした。何て言ったの、やめてくれ、その注射は兵隊さんにしてくれ。女学生ですよ。私はね、沖縄県民各戦い素晴らしいと思いますよ。
そのね、沖縄の県民に向かってですね、カンナーと何て言ったかって、独立しろって言ってる。独立するってことは大日本、日本から出てくって言うでしょ。とんでもないじゃないですか。それだけでも許せないと思うんですよ。さて、ちょっと話変えますけど、先ほどですね、伊藤玲子先生からね、ここまでひどい沖縄県平和記念資料館がありますよね。この平和記念資料館って言ったんですけどね、このね、庭がですね、平和の礎ってね、戦没者の名前をダーッと書いてあるじゃないですか、石に。あ、そうなんですよ。ね、僕が言ったことは確かにひどい展示ですよ。本当にひどい。180度ひっくり返してる。それでね、ここもひどいけどもね、首里城ってのもひどいんですよ。姫路の塔もひどいんです。それから対馬丸記念館ってのもひどいんですよ。このひどい記念館集めてですね、ひどい記念館を巡るツアーっていうのを私やりますんで、来年の1月ですね、ぜひね、伊藤玲子先生先頭にですね、行きたいなと思って。それでね、このですね、ただ私、重大なことに気がついたんですけども、あの平和の礎にですね、天皇皇后両陛下行かれてですね、慰霊されますでしょ。それみんな冒頭から見てますよね。あれ大事なことなんですよ。っていうのはね、先日ね、ちょこっとね、新聞出てましたけど、国立追悼施設ってあるでしょ。靖国神社に代わる国立追悼施設ってあるじゃないですか。ね。この平和の礎ってのはね、まさに国立追悼施設なんですよ。明らかに国立追悼施設なんですよ。私ね、あの、福田康夫が官房長官の時にね、国立追悼施設って言った時にね、そんなもん出来上がっていったら、誰が見に行くと。誰が行くと。思いましたよ。だけど、そんなもん行くわけないじゃないかと思ってたら違いますよ。出来上がったら天皇皇后両陛下になるんですよ。そうでしょ。すでに沖縄では空港を降りて目の前の護国神社を通り過ぎてですね、護国神社に一個旅しないで、その追悼施設行ってらっしゃるんですよ。これが皆さん現実なんですよ。沖縄の今日はね、明日の日本なんですよ。私はですね、両陛下がですね、沖縄に何回も足を運ばれてね、本当に嬉しい。そして多分これからの10年はですね、ほとんど東北3県に行幸啓はですね、集中するというふうに思いますよ。素晴らしいことだと思う。本当に素晴らしいことです。でもね、沖縄よりも東北三県よりも私は行っていただきたいところがあるんですよ。ここですよ、靖国神社。靖国神社に昭和50年11月21日にですね、天皇陛下がご心配されて36年、ただの一度も天皇陛下が参拝されてないんですよ。それを多いことをですね、承知でですね、申し上げると、昭和天皇ご万歳は87歳、金城陛下法三数えて78歳です。あと10年以内にご参拝されないとですね、大変なことになりますよ。日本はどうして欧米列強に立ち向かって生き残ってこれたのか、特別を維持できたのか、21世紀にどうしてシナの大津波から生き残ることができるのか、それは天皇と国民と靖国神社じゃないですか。これがあったから、この黄金の三角があったからこそ、日本は戦争を戦い抜いて独立を維持できたんですよ。この一方が崩れてしまったら、これ終わりなんですよ。それを最もね、望んでるのは中華人民共和国であり、日本にたくさんいる奴らの手先なんです。私は
年上の人だけど、いや安心しなさいよ村田さん、心配しないで、春夏のね、春秋のお祭りの時にはですね、勅使が代わりにね、勅使左遣されてるじゃないですか、あの勅使というのは天皇陛下そのものなんですよっておっしゃったけど、何を言ってるんだって。代理は所詮代理でしょ、違いますか。日本航空の日航機大阪山事件の時ですね、日本航空の従業員とお客さんが亡くなった、お葬式に社長が行くでしょ、行ったでしょ、社長の代わりに秘書室長が代理だと言って、どうなります。代理は社長のあれを持ってきてんだから、お香で持ってきてんだから、バカにそうなふざけんな、遺族怒るでしょうが、ね、靖国神社の遺族も怒ってるんですよ。何が大変だと、冗談じゃない。ということでね、ちょっとまあ話があれなんですけど、沖縄でですね、私は何回も行きまして。宮古島にも行ったけども、みんな本当に日本人として戦って今でも日本人だと思い込んでるんですよ。当たり前ですよ、日本人なんですよ。だからあれだけ戦ったわけです。ぜひ皆さんね、沖縄県民が戦い、あの戦った沖縄県民の人たちに、ね、報いていきましょうよ。私も微力ながら報いていきたいというふうに思ってる。今日のですね、僕の話と先ほどの中村俊子さんのお話はこれに全部書いてある。一冊500円。それから尖閣諸島をする。これはね、えらい貴重な資料だったの。尖閣列島の土地の登記簿謄本が書いてあるの。動かせがたい証拠じゃないか、俺登記簿謄本があったの。これね、日本にね、あと7冊しかないんですよ。日本中にその7冊のうち6冊がそこにありますから、あとで書き換えてください。そしてこの沖縄県の平和記念資料館の真実、これを皆さん購入して伊藤玲子さんにくっついてです ね、1月には沖縄のね、反日記念館巡りをね、最後にね、我々はですね、もう十分学びました。十分気持ちも一緒だった。あとは立ち上がるだけなんですよ。戦うだけなんですよ。行動するだけなんですよ。そしてね、最も有効な行動はね、やっぱり立ち上がってね、ポケットに手を入れてお財布出すことなんですよ。身銭を切るって言い方しますけど、私本当にいい言葉だと思いますよ。やっぱり切られるほどやっぱ辛いけども、だけどあえて出す。これが私は行動だと。この会終了後ですね、大日本愛国婦人会のですね、美女がですね、大和なでしこが募金箱を持って立ってますんで、大和王のことを生まれれば間違ってもそさくさと通り過ぎないようにですね、ぜひともお願いして私のお話を終わります。ご清聴ありがとうございました。